まればいいでしょ。そのままもう。まあ。さすが。ダムちゃんだよね。あと1分経つと。意外と伊藤よりさんのステージが今日は寄り道っていう私の最強のファンキーユニットで登場です。いいですね。ありがとうございます。今まだ切る。ドキドキしながら。ドキドキしながら。なんかね、カウントダウンって言ってたね。もうすぐお仕事始まりますね。間違いますね、本当に。じゃあ今から伊藤優さんのこの前ユニット寄り道ありがとうございます。スタートです。イエーイ。はい、はい、こんばんは皆様。ママ寄り道です。寄り道と言ってますが、寄り道のよりは寄り行こうのよりです。なるほど。でも私は美智子さんではありません。私は智子と言います。みちはどっから来た？みちはね、なんか寄り道したいなと思って勝手につけた名前なので、私の名前から取ってないんですよ。寄りちゃんメインのユニットなので。いやいやいや、みちゃんがありじゃないですか。ありがとうございます。ありがとうございます。では曲いきますか。さっそく、はい、曲に行きたいと思います。はい、はい、1曲目は辻彩乃さんの風になるです。イエーイ。乗せてゆくよ。ラララララ。
ですね。もういいよね。春だね。春欲しいもん。外雪降ってるけどね。寒い今日。今日雪降ってるからね。チラチラ降って、ね、帰れるか大丈夫かなって思ったら。大丈夫大丈夫。ここに来ていただいて嬉しいですね。こんな寒い日に、ね。本当にありがとうございます。情熱でお届けしたいと思います、ね。ですね。雪を溶かすぐらいね。ね。行きたいと思いますよ。ではでは次は元からそういう人間。あ、いいね。はい。いいね。ちょっとこれオリジナルでね、よりちゃんってそういう人だよねって言われて、そうかなと思ってよく考えたらそういう人間だったなと思って、はい、作った曲です。はい。そうですね、ともこさん元からどんな人間なんですか？元から、はい、自分じゃわかんないよね。そうだ、そっか。あ、そうですかね。うん、こういう人間だよ。こういう人間です。あとね、よ教えてくださいね。ともこさんってどういう人間かなっていうのです、はい。あ、そうかな。いずれ知っていってください。はい、では、はい、やりますね。はい。はい、元からそういう人間だ。朝早く目覚ましが鳴っても
さん、よりちゃんと、はい、ポップスとかロックをやるような、フルバンドによりちゃんはいました、マジで、ちゃんと歌ってました。マジで、あの頃は今もちゃんと歌ってるんですか。今歌ってますよね。ありがとうございます。ちゃんと、まあ、ね、ちゃんとちょっとおかしいものはおかしく、おかしいものはおかしく、しっかり歌うのはしっかりやって、でもなんかすごいもうガッチガチだったんですけどね、やっとなんかこう時を経てね、やっとね、一緒にともこさんとこうできてね、なんかすごく今ね嬉しいし。楽しいね。ね、楽しいなって思う。こうね、自由に羽ばたいてるよりちゃんがね、一番いいと思うんですよね。そう、本当バンド時代はちゃんと歌わなきゃ、ちゃんと歌わなきゃって言って、ね、もう緊張して緊張して。気真面目なんで、ね、そう、気真面目なの。緊張してたんですか。根は気真面目な人だからね。そうなんですよ。ちょっと間違えるとね、ごめんなさい、ごめんなさい。ああ、でも、謝り続けるんですよ。謝らなくていいって言ったら、謝り続けるんですよ。修行みたいな、でも、ね、あのすごくいいあのメンバーだったんで、それでもね、そうやって2年も一緒にこういらっしゃって、で、これからまた、ね、はい、あの今度は寄り道で、ね、はい、どんどんなんかいろんな曲をね、ちょっと一緒にやって、あのやっていってほしいなと、はい、やってやってところですね。はい、ということで、次の曲、なんかすごい曲なんだけど、いい？あ、いいですよ、はい、あの次の曲じゃあ、なんかね、どろさんの方からして、はい、何かこの件について、何か、この件について、はい、この件について、あまり関わりたくないんだけど、まあ、歌う分ならいいかなみたいな、あ、はい、何歌うの？皆さん知ってるの、この曲は。何ね、有名なの？猿顔の彼という曲。大変局面。ありがとうございます。大変局面。こういう修羅場を迎えないように。ね、はい、修羅場。あの修羅場とかもね、あの今日あの占いもしてますんで、もしありましたらね。残念ながら僕は猿顔じゃないけどね。そうですね。猿さん何顔って言われますかね。僕丸顔って。あ、丸顔。ちょっと立ち合いちゃうね。ね、あのかね、系統が違います、ね。ちょっと違う。はい。少なくて猿顔じゃない、ね、この中で猿顔って言ったら誰が猿顔なんだろう、だろう、ね、ね、誰だろうな、猿顔いるかな、ね、別に猿って言って別に失礼な話じゃないことですよね。猿は猿でね、私蛇顔って言われましたけどね。よくわかんないけど、そう、よくなんか言われた、蛇顔なんだ、蛇顔、爬虫類顔、爬虫類顔、そうなんか、ちょっとつるみだけだよ、みたいなね、ちょっとつるみだけだよ、あ、ちょっとそうかもね、キュッて感じにね、まぶたが下から上がってるわけだよね。まあ、何もやってないんですけど、あのこれからどんどんこう下がっていくんですけど、ちょうどいい形ですね。ともこさん何顔って言われますかね。私、エロいってよく言う。エロい顔ですよ。エロい、エロいって言われて、ね、なんかマリリンモンドみたいですね。エロいんだ。すみません。エロいのいいね。エロい顔で。エロい顔で。でもオイルばっかりでした、あとは。エロ、エロと爬虫類で。エロいですよね。あのね、それどっちもこの歌登場してくるんでね、あの、お楽しみくださいね。いいですね。猿顔の彼。では、いきます。猿顔の彼。猿顔の彼。はい。いただきます。美味しいよ、甘いよって、赤
り取られたりしながらね、本当にね、ラジオにしかならないわよ、こんなもの。そうですね、心理だね、ほっとけほっとけ、ね、そうね、こういうのはちょっとあんまり、うん、そうねって、あ、仕事か、私これ本当じゃん、ほっとけない人じゃん、ほっとけないですね、でも、ね、突っ込んで、首突っ込んじゃってね、なんか妙に親身になっちゃってね、ね、なっちゃって一緒に泣いたりなんかしてないでしょうね、しちゃったりはしてるんだして大変ね。ねえ、ふんこさんどうですか、そういうの。そういうの。外からこう、うん、あ、大変だね、うんって言ってんのが、結構、とんこちゃん、とんこちゃんだけど、とんこちゃんでいいよ。こう入っちゃうのかね。やっぱりなんか大好きな人が苦しんでると、一緒に泣いちゃうよね。ねえ、ちょっと涙もろい二人です。はい。ねえ、そっちね。ね、本当にね、じゃあ最後から2番目の歌、ちょっといけるかな、時間ちょっと本当、じゃあ最後いく、これ、いやどっちがいい、結構長いです、もっとやって、もっとやって、じゃあ、お答えの目の下、ありがとうございます、やれやれ、では、次、まん延防止と重点措置ブルース皆さん、あのボーボーボールとかね、あのボーボーって一緒にいただきたいなと思います、行きましょう、はい、では、行きます、チゲチゲチゲポーポー
パイパイって、パイ、ね、パイ最初にね、あの私が言うので、それを言ってください。はい、最初パイナップルカッターって言ってください。パイナップルカッターって、ね、はい、オッケー、いきますよ。YKP さん、専従だね。はい、よろしくお願いします。では、はい、いいんですか、言って、はい、で、はい、パイナップルカッター、ズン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 。本当にパンチ、そんなステージでした。よりさん最高、